僕は OPU と予想しましたよ。執行士の聴聞会の皆さん、ちょっとこう、ね、格好がいいですね。聴聞会ね。あ、本当ですね。太鼓が鳴ってるということは、ガラクタチームの応援ですかね。はい、ガラクタチーム、太鼓の音が鳴って応援してくれてるよ。頑張れ。ひょっとしてね、ガラクタ A チームはですね、はい、ゴリマッチョの皆さんにちょっと進路妨害をされた可能性があります。ちょっとあそこら辺揉めてましたね、揉めてました ね。でも大丈夫、チームワークでいこう、ね、知事さん見てください、はい、ね、聴聞会の皆さん、はい、ペースダウンしてきたでしょ。そんな感じです ね。最初は ね勢い良かったですけど ね。北村さんの予想通り OPU がちょっと来ましたね、たくさんの皆さんの応援をいただいてますけれども、私の後ろの方で尾鷲市立宮之江小学校東優奈ちゃんが黄色い声援を送ってくださっております。ありがとう。さあ、そしてこの一般レースの部はこの白い旗のところでお分かりですか。そうなんですね。ちょっと短めコースですね。短めです。はい、2番の白い部、60メートルの往復ということです。はい、2番の白い部位。ガラクタチーム、絶対可能性はある。最後まで捨てない、頑張れ。聴聞会の皆さんと OPU の皆さんの、一騎打ちの感がいたしますね。一騎打ちですね。でもちょっと、混み合っててなかなか追い越せない、追いつけないという状況もまだ来ております。ゴリマッチョの皆さん、ガラクタの皆さん、そしてヤクルト組さん、ヤクルト、毎朝ありがとう。私も飲んでます。おいしいおいしいヤクルト、だから頑張って、ヤクルトパワー炸裂だ。これぐらい宣伝しときゃ明日の朝ヤクルトがもっと届くだろうな。ただいま OPU の皆さん、逆転可能性ある、わからない、逆転か聴聞会か OPU か、聴聞会が来た、写真判定か、どうなるかどうなるか、抜き去った1号艇聴聞会、勝利の逆転部位。そして2位が2号艇 OPU の皆さん、そしてゴーちゃんじゃないか。ゴーちゃんはゴリマッチョで乗ってたんだね。はい、そしてヤクルト組の皆さん、そして太鼓で応援をしてもらったガラクタの皆さん、はい、でもね、あんだけ太鼓叩いて、ね、動くのは大変だ、うん、今日大活躍ですね、ガラクタ。大活躍ありがとう。はい、お疲れ様でした。